前回のクローズドベーシックに続いて、今日はニューヨークとスポットターンを練習します。クローズドベーシックの終わり 2-3-4-1 の 4-1 で一緒に横へと動き、軸足側のボディを中心にまずは90度外側へ回転します。続いてチェックドフォワードウォークをやっていくんですが、次のステップの足をしっかりと足首を外側に向けてステップした後、後ろの足の膝を少し緩めて両足をくっつけます。そして次に体重を後ろへと戻してくるわけですね。そのようにして次は90度内側に回転してクローズドの状態に戻ってきます。反対側も同じように軸足側のボディで回転をし、チェックドフォワードウォーク、床を押す力を使って戻ってきます。カウントは2-3-4-1 2-3-4-1 2-3-4-1 2-3-4-1 通常このように3回行われます。チェックドフォワードウォークではステップする側の足首をしっかりと外へ向けておいて、次に後ろの膝を少しだけ緩めて両足をくっつけます。このようにすることで左足と右足の間でスムーズに体重の受け渡しが行われ、戻ってくることが楽にできるようになります。逆に通常のウォークのように、このようにしっかりと前の足に乗ってしまうと、次に後ろへ戻ってくるきっかけがないことになってしまいますね。ですのでチェックドフォワードウォークでは、この足首の向き、そして両膝をくっつけることによる前の足から後ろの足への体重の受け渡し、これを感じるように練習していただけるといいかと思います。繋いでいない方の手はフリーアーム、つまり自由になっている方の腕ということになりますが、その高さや指先の形などに決まりはないものの、2人の形と高さが揃っていた方が美しく見えるのは言うまでもありませんね。またパーティーなど混んだ場所で踊るときには、このように手を腰に添えたり高さを抑えて踊ることもあります。そういった場所で踊るときには、リーダーパートナーで手の高さを揃えるなどといったことはあまり気にしなくてもいいでしょう。それではまず基本的な形を作ってみましょう。ニューヨークの回転に次いで空いた方の腕を45度の高さにします。指先はだらっとするのではなく、しっかりと伸ばしていた方が美しく見えます。このニューヨークのポーズは、ラテンダンスをどこかで見たことがある人なら一度は見たことがあるのではないでしょうか。それぐらいメジャーなステップです。ニューヨークだけなら動きも大きくないので、お年寄りやお子様でも真似しやすいのもいいですね。ぜひ初めての人同士、見よう見真似でトライしてみてください。ニューヨークはステップ自体は単純で楽しいのですが、体のシェイプをかっこよく見せるのは意外と難しかったりします。最後にかっこよく見せるコツをお伝えしましょう。まず先ほど45度の角度と申しましたけれども、このように先に腕で形を決めに行ってしまうと、体は手が決まった後これ以上回れなくなってしまうため、なんだか小学校で先生に呼ばれてはいと手を挙げているような格好になってしまい、非常にもったいないですね。そこで軸足で回転するときに、ボディを先に90度回転します。その後チェックドフォワードウォークをしながらアームを伸ばしてみてください。腕自体をこのようにぐるっと回すのではなく、このように最小限の軌道を通ることで無駄がなくかっこいい動きをすることができます。ニューヨークを3回やったら、次はスポットターンをやりましょう。ニューヨークをしている最中は手の高さが女性の腰の位置のあたりにありますが、ニューヨークを3回した後スポットターンであることをパートナーに教えるため、左の手のひらを相手の方に向けます。そのようにすると女性は、あ、ここでニューヨークが終わりなんだな、スポットターンなんだなというふうに気づいてくれますので、ついで軸足側を中心に90
90度回転して足をまずまっすぐ前にステップしましょう。バランスは両足の中間から外方向へ回転を始めます。このようにし回転すると回転の終わりで後ろ側の足に体重が移ることが感じられると思いますので、まっすぐ一歩前進をして、ついで内側に90度ずつ回転して元のクローズドのポジションに戻りましょう。そしてここで両手をつなげばニューヨークなりクローズドベーシックなり最初に戻ってくることができます。注意点としてはお互いに手で相手を押さないことと、それぞれが自分の軸足で回転をし前進をしようとすることで最後の指先に至るまで適切なテンションが手の中に残ります。回転する時のアームは体よりも後ろに行ってしまうとバックバランスになりやすいので、基本的に肘は体の横よりも前に伸ばすようにしておきます。まずはそのようなことに気をつけて踊るとスポットターンがきれいに回れると思いますので試してみてください。One, two, three, four. 今日のステージは以上です。このチャンネルではダンスに役立つさまざまな情報やダンサーの舞台裏をお届けしておりますので、チャンネル登録そして高評価もよろしくお願いいたします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。さよなら。